俳優の小智亮が31日、自身のインスタグラムを更新。4歳の長男元妻で女優の前田敦子らと休日を満喫した様子を公開した。稽古中あんまり遊んであげられなかったから息子っちとママとお友達とトウモロコシ狩り青空の下いっぱい遊んだと綴り、トウモロコシを持ってポーズを取っている写真などを披露した。この投稿にフォロワーからはパパが一番楽しんでる疑惑、夏休みの楽しい素敵な時間をお裾分けしてもらったような感じ、家族仲良しで素敵です、いつも仲良しご家族で素敵すぎます、写真すべて素敵です、家族サービス素敵ですね、息子っちめちゃめちゃお写真お上手、息子さん写真すごいです、瀕死笑いましたなどのコメントが寄せられている。